熊の悲しき人生。どうも、ワンピースの謎を解く仮面 YouTuber、ゆえてなんぼのゆでろんです。ありがとうございます。いいね。チャンネル登録してね。今回は週刊少年ジャンプ2023年49号、ワンピース最新話1097話、ジニーを考察します。この1097話では、可愛い9歳の熊が、我々が知っている無口な熊へと徐々に変貌していく物語。一緒に考えていきましょう。よろしくお願いします。ただし最新話をまだ読んでいない人は大いネタバレを含む内容ですから、今すぐ動画をストップさせてください。よろしいでしょうか。行きましょう。まずはいつものように話数の理論から考えましょう。1097話の類似話数は97話と197話です。97話は三大鬼鉄ゾロとタシギが出会い刀を買う話ですが、97話と1097話に類似点はあまりない。あえて類似点を見出すならタシギでしょうか。クイーナそっくりなタシギはゾロ曰くクイーナのパクリ女。一方1097話のジニーはボニーに似てきている。僕はボニーとはジニーのクローンだと考察しています。次に1097話は統率者たち。アラバスタの支配を目論むクロコダイル、アラバスタを守ろうとするコブラ王、アラバスタを愛しているビビとコーザー。クロコダイルの陰謀によってアラバスタは国王軍と反乱軍、国が2つに分かれて争っている。一方1097話では悪性を振るうソルベ王国の王ゾウゼベコリことベコリ王が登場。ベコリ王は国を2つに分けて差別意識を植え付けて国を混乱させています。ソルベ王国でも国王軍 VS 自由軍の戦いです。反乱軍コウザと自由軍ドラゴンのつながり。続いて反転話数も考えましょう。1097をひっくり返すと791話瓦礫、791話では悪性を振るっていた元天竜人ドフラミンゴを解放の戦士ルフィが倒して国を解放。一方1097話でも悪性を振るっていたベコリ王を自由軍ドラゴンとイワンコフが倒してソルベ王国を解放している。以上が話数の理論一つなぎです。それでは本編の考察を始めましょう。1097話のスタートはゴッドバレーから8年後、ソルベ王国で牧師となった17歳のクマは息抜きの実で老人たちの痛みを日曜日に取り除いてあげている。それはまさに太陽の神であり解放の戦士ではなく、日曜の神であり解放の牧師。そして美しい21歳になったジニーも登場。そんな2人はソルベ王国で暮らしているが、新しいベコリ王は天竜人にペコペコしている何やらきな臭い王様だという。とにかく老人たちの痛みを取るクマですが、取り出した苦しみと痛みの塊はそのまま残っている。その塊の痛みをクマは人知れずに受け入れていた。そう、クマが取り出した苦しみと痛みの塊はそのまま放置しておくと本人に戻ってしまうといい。だからクマが身代わりに受け止めているという。これが1097の話数の語呂合わせ。1つ目と2つ目。人の苦難、人の苦難、人を救難、人を救難。この2つの語呂合わせは1097話全体にかかっています。そしてここで思い出したいのはスリラーバーグのゾロとクマはルフィの苦しみと痛みの塊を取り出しましたが、それを受け入れたのはゾロでした。ゾロがそれを受け入れると言った時、クマはどんな気持ちだったのか。おそらくクマは顔には出していませんが感動した。自分と同じことをしたゾロに感動したはずです。クマはルフィこそがニカだと知っていたのか。そのニカの仲間たちの心を試した。そしてゾロはそれに応えた。何もなかった。そんなクマの手は老人たちから奇跡の手と呼ばれている。これが1097の話数の語呂合わせ3つ目と4つ目。お得な、お得な、手の奇跡、手の奇跡。7はセブンなので手と読みます。老人たちにとってはお得な手の奇跡。そしてクマのキャラクターについては9ヶ月前このように考えました。こちらです。クマの秘密を読み解く鍵はベアでしょう。ベアとはクマという意味の英単語ですが、それはベアの名詞としての意味です。ベアには数多くの動詞があります。例えばベアの動詞は耐える、我慢する、負担する、肩代わりをする、引き受ける、運ぶ、生み出す、内包するなどがあり、それはバーソロメウクマのストーリーに合致しています。耐える、我慢する、負担する、肩代わりする、引き受ける、運ぶ、生み出す、内包するなど、ベアに含まれる動詞の意味が全て成立。そんな苦しみを肩代わりするクマを見て涙するジニー。そして時は流れていく。これが1097の話数の語呂合わせ5つ目。時流れ、時流れ。クマは22歳、ジニー26歳。ジニーはクマに結婚しようよとプロポーズ。しかし
熊はバッカニア族の宿命、自分の両親の不幸を思い出し、ジニーのプロポーズは断ってしまう。これは悲しい。ジニーのプロポーズをうやむやにして熊は新聞の自由軍ドラゴンの話でごまかす。そこへはジニーに惚れている漁業が訪れる。この漁業はおそらく後のボニー海賊団。再び時は流れて熊は25歳、ジニーは29歳。なんと国王軍が老人たちや子供をさらっている。これが1097の話数の語呂合わせ6つ目。to kidnap。 to kidnap でしょう。キドナップとは誘拐という意味です。to kidnap は1097話の最後にも発生します。老人や子供をさらって国王軍は奴隷を作ろうとしている。これに怒る反逆の熊。なんと増税べこりが国と身分を2つに分けたという。島の北部は正当なソルベ王国、島の南部は老人たちが多く天上金を支払うのに足手まといになるといい、南部は無法地帯として差別を始めました。国が南北に分かれ差別がテーマだとすれば、この話のモチーフはアメリカ南北戦争でしょう。はい、再び歴史のお勉強タイムです。南北戦争とは1861年から4年間アメリカを真っ二つに分けた戦いです。その原因は奴隷。ソルベ王国は北部が奴隷制度推進派でしたが、アメリカ南北戦争は南部が奴隷制度推進派です。逆になっています。その戦いはリンカーン大統領率いる北部が勝利してアメリカは統一された。こちらの動画ではワンピースの元ネタの一つはアメリカの黒人差別を風刺したハックルベリーフィンの冒険だと考えました。そしてここで南北戦争も登場しました。さらに面白いのはジニーに惚れている漁業の服装です。後のボニー海賊団漁業やボニーの服装は登場した時からアメリカのウエスタンスタイル、初めからアメリカを意識していた。カーモンベイビーアメリカ。つまりボニー海賊団が登場した15年前からこの話は考えていたのか。そしてアフリカからカリブ海へ連れてきた黒人奴隷たちの歌と踊りの神がジョイボーイ。人が人を差別していた奴隷制度があった闇の時代、それが大航海時代。国を2つに分けたソルベ王国も次第に南部の人間を差別していく。この政策は天竜人の入れ知恵、手口だという。これが1097の話数の語呂合わせ7つ目と8つ目。手口、人の価値でしょう。そして国王軍に反逆した熊、ジニー、漁業たちは投獄されてしまう。差別王国となっていくソルベ王国。そこへ出ました自由軍、反逆竜モンキー D ドラゴン、そして熊を2度も救うイワンコフ。ソルベ王国の夜明けぜよ。ベコリ王の悪性を打破して熊たちを救いました。僕は D とはドーン、夜明けの意味だと3年前に考察しています。熊とジニーはその自由軍に加入。そしてやがて自由軍は小原の悲劇を経て革命軍へと変貌していきます。ドラゴンは強力な軍隊を作り世界政府を倒したい。そのための資金集めとして王を倒そうとする市民に傭兵のように手を貸すと言います。それはまるで真逆のジェルマ。これも3年前このように考えました。こちらです。ルフィの父親は世界政府を倒さんとする革命軍のリーダードラゴンですが、サンジの父親ジャッジはジェルマ66と呼ばれる戦争屋で、世界政府にこびつつも北の海を支配したいと野望を抱いている非道な男でした。世界と自由のために戦う革命軍と自分たちの金や利益のために戦う戦争屋という表裏一体の関係です。ルフィは45巻でガープからドラゴンのことを知ると、俺に父ちゃんなんているのかと父親の存在すら知らなかった様子。一方サンジは父親ジャッジに直接自分のことは誰にも話すな、親子だと知られるのが恥ずかしいと告げていました。父親のことを知らなかったルフィと父親のことを語るなと言われたサンジという表裏一体。ルフィとサンジ真逆の表裏一体から、サンジの父親ジャッジが戦争や悪の軍隊ジェルマなら、ルフィの父親ドラゴンは革命や正義の軍隊。そしてまた時は流れて、熊は33歳、ジニー37歳。37歳のジニーはまだ子供を宿していない。ボニーがジニーの子供ならそろそろ宿していないと成立しませんから、やはりボニーは先週考えたようにジニーのクローンなのか。そして革命軍東軍軍隊長になったジニー、とある王国で革命の戦いをしている。そんなジニーは何者かにさらわれてしまう。トゥーキドナップ。王国によればそれは思わぬ敵だという。思わぬ敵とは誰でしょうか。海軍のことは思わぬ敵とは言わないので海軍ではない。15
号1098話ではさらわれたジニーをクマが助け出すストーリーでしょうか。しかしジニーはおそらくそこで逆にクマを助けるために死んでしまう。長身のクマは革命軍を一時的に離脱してソルベ王国の国王になる。さらに天才科学者ベガパンクに出会う。そこでジニーのクローンボニーを作り出す。ボニーは年齢を操作できるトシトシの実を食べてしまう。そのボニーを助けるためにクマは七部会になる。予想は難しいですが、そんな物語でしょうか。以上です。それでは次に次号1098話の展開を話数の理論から考えていきましょう。1098話の類似話数は98話と198話です。98話は暗雲、すべすべの実を食べた女海賊アルビダが登場。ここと1098話がつながるならジニーもしくはボニーがトシトシの実を食べるのか。さらに98話ではルフィが死刑台に拘束されていますから、1098話ではクマかジニーが死刑台に上がるのか。次に198話は午後4時15分北欧軍 VS 反乱軍、そのどちらにもバロックワークスは潜入している。こことつながるなら1098話では革命軍に裏切り者がいるのか。また1098話では国を救えないビビ、しかし太陽から現れたのは太陽の神ニカ、大砲の戦士ルフィ。それならば1098話では大砲の手クマは国とジニーを救いたいのか。1098話の反転話数も考えましょう。1098話をひっくり返すと891は信じられてる。ルフィとサンジはお互いを信じている。それならば1098話でもクマとジニーはお互いを信じている。1098話の語呂合わせも考えましょう。1098話の話数の語呂合わせは毒や人の牙、人の基盤、火の急場。急場とは差し迫っている状況のことです。ドッグヤード、ドッグヤードとは造船所のことです。以上です。ジニーは死んでしまうのか、ボニーはジニーのクローンなのか娘なのか、クマはどのように国王になるのか、クマが政府と契約して七部会になった理由とは、そして高青年のクマがなぜ無口になってしまったのか。次号も楽しみです。お前が政府から逃げたと聞いた時はヒヤリとしたがのう、だがもう全て終わったというやりとりがありました。これはまずボニーの存在が何らかの理由で政府にとって貴重だったので捉えていたという意味でしょう。そして全てが終わったとは何でしょうか。例えばそれはバーソルミュークマがボニーを政府から救出するために政府と取引をして人体改造をする契約をしたというのはどうでしょうか。この話の伏線となりそうなのがシャボンデー諸島でゾロが天竜人に喧嘩を売りそうになった回です。この時ボニーはゾロを助けましたが、その後天竜人チャルロス星は近くにいた看護婦のマリーをいきなり妻にしてやると第13夫人に任命しました。これに異議を唱えたのが婚約者のジュディですが、銃で撃たれてしまいます。この話をボニーの伏線と捉えるのはどうでしょうか。つまり政府に捕らえられていた愛するボニーのためにバーソルミュークマは天竜人の犠牲になったと。ちなみに人気バンドジュディ&バニーの名曲クジラ12号の歌詞には、恋人はさらわれて悪魔の城から助け出そうという歌詞があり、ジュディとマリーのネーミングとマッチしています。チャンネル登録やコメントよろしくお願いします。